皆さんこんにちは、ジョーマジックです。実は最近引っ越ししました。で、引っ越しするにあたって部屋を決めるときに、例えば家賃が安いとか部屋数が多いとかで、自分猫飼ってますので猫飼えるとかですね、いろんな理由があるんですけども、この部屋がいいなって思った理由の一つとして、キッチンがすごいオシャンティーだなっていうのがあったんですね。こういうところ木目状ですし、ここリニューアルしたばっかりで黒い換気扇ついてたりですね、すごい綺麗なキッチンがあるなと思ってこの部屋に決めたんですね。で、床もすごい綺麗です。床はですね、こんな感じになってます。木目状ですごい綺麗でしょ。でもですね、このオシャンティーなキッチンに合ってないものがこちらにあります。じゃん。実家から持ってきた灰色の冷蔵庫。せっかく壁とか床、キッチン綺麗なのに合ってないでしょこれ。で、どうにかして雰囲気合わせたいなと思っていろいろインターネットとかで調べました。そしたらいいものがありました。これです。100円均一のキャンドゥさんに行ってこれ買ってきたんですけども、貼って家具をおしゃれにアレンジ、インテリアシート、こういうものがあるそうですね。なので今からこちらのインテリアシートをこの冷蔵庫に貼ってオシャンティーにアレンジしていきたいなと思います。お楽しみに。